画面の前の皆様、こんにちは。ベルクラでございます。今回は、なんと、スーパーサイヤ人になったハグ。スーパーハグ。なんでしょうね。なんかこう、頭にキャベツみたいなの乗せてるんだけども、なんか可愛らしいね。戦闘力が今跳ね上がってますから、スーパーサイヤ人になったことによってね。そして今回、なんとめちゃくちゃすごいものをつけてきています。アドオン。ここにつけてこう。なんとね、どこの、いるな。どこのね、魔法陣にも好きに飛べる。距離無制限。という、もうやばいよね、これ。いないか。どこにも行けんですよ、これ。見てください。白く光ってるとこ、どこにでも行けます。なので、急に発電機のところにポンと飛んでいって、ああいうところにフッて行って、ほら、あれね、この生存者を踏まなかったとしたって私は飛べますから、ドンとね。あらよ。なので、めちゃくちゃ強い。うん、そっち行ったか。いいじゃないか。さらにここに書いちゃう。ここでチェイスできねえぞ。ん？しかも私、頭も違うんですけど、手も違う。あれ？どこだ？そこだ。違うとこから出てくんだな。犯人を見つけてしまった。今回の光るトーテムを壊した犯人は、このグラサンジェイク。生きちゃったジェイク。やってくれたな、おい。あれはしなやかですかね。どっち走っていった？もうこの辺とかにも適当書いちゃいます。もう適当書くことによって、さらに、あ、見えちゃうね。さらに強さ増すからね。曲がってんだよ。お、やるね。しかし、こっちだって心理戦を読んでいくぜ。間に合う。間に合う、間に合う、間に合う、セイ。OK。ここやったとかあるぞ。書いちゃう、先にも。このプレイがね、めちゃくちゃ強いんですよ。これね、私、天秤をつけたらさらに強いんですけどもね。おお、いたんかい。ノブちゃんいたんかい。スーパーサイヤ人が飛び出すぞ。ほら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 。どこまで行ったノブちゃん。先回りしてもいいんだけどね、飛んでね。飛んで先回りしちゃってもいいんだけど。そこだったか。引っかかりを頼む。これで、あそこ吊られてるとこあるでしょ。あそこに一気に飛ぶことができます。そこに、まず吊るでしょ。吊って一瞬で向こう戻れるんで、たとえあれを、スイッ、そういうことだ。踏んじゃいましたけどね、今。ここに置いておきます。踏まなかったとしても、ほらよっと。でもここに書いておきましょう。踏まなかったとしても、いっちゃいますから、スーパーサイヤ人ハグ。スーパー俺、ほら、あーし。ちょっと待って。まあいいか。まあいいか。ほっとくか。ここにやった後、釣られたところが吹っ飛んでいきますよ、今。でも、慌てず、ほいっと。ねえ、ノブちゃん。来てないか。 こうやってね、もう好きに飛べるわけですよ。相手の行動を先読みして飛ぶみたいなことができるわけですね。この辺にも書いちゃおう。あ、飛べるようになりました。ドン。あれ、なんかずれてんぞ。 あれ、あ、真下に書いてなかったか。こうやって一瞬にして、まるで孫悟空が瞬間移動を覚えた時のような感じで、一瞬で移動できる。ほい。こういうことなんですね。とんでもねえでしょ、これ。こりゃ近づけませんよ。やりよるわ。ちょうどこっち飛んだ時に。
来るかな。どれ、この辺にまだ残ってんだろ。いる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 。すまんな、メグちゃんを。やっぱり君にしようか。じゃあいい根性だ、先回りしよう。はい、こんばんは。先回りハグ怖いだろう。これがね、本当に生存者にはね、効くんですね。なので気をつけてください、皆さんも。どこからかしこからもね、ハグが飛び出してきてるって時は、このアドオンも使われております。非常に危険です。はい、こんな感じでな。びっくりしただろう。あれ、罠踏んでないのに、どういうことみたいな。どういうこと、どういうことってなっちゃうでしょ。まずは書いとこう。しかもね、全距離無限に行くから、あの実際のところ踏んでくれればもうどこにだって私駆けつけますからね。どこにだって行きますよ、世界の裏側だったからって。行こうか。でもそこは行かないよ。よいしょ。混乱しただろう、こっちだ実は私は。予想だにしないとこから来る。踏んだとこから来るとばかり思うけども、違ったなそれは。サングラスジョーク、ここでやめー。あれ踏んでないのになぜ、なぜなのと、思っちゃうだろう。さっきのせい、これっつったらすぐ戻ってやろう、あのジークのところに。一瞬でな、このちょっとまずは慌てずかく、そしてスイー、なんか詰まったな、間に合わんな。オッケー、おい。板を倒すつもりかい。やっちまいましたね。じゃあ望み通り、まずはノブちゃんからつっちゃう。あそこにつっちゃう。さあゴリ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 いっております。せい、あ死んじゃった。まあいいか、発電機が近くある。これで先ほどのジェイ君も、あ近いぞ。こうやって布石をね、置いていくことが大事なんですよね。ジェイ君、あ声がする。この辺だ。痛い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 。さてと、どこに移ってやるか。どこがいいかな。あそこにあるの。あらよ。これちなみにボディはね、メデューサなんですよ。ボディはメデューサで、髪の毛がスーパーサイヤ人化してるキャベツなんでね。なんちゅうても鳥山明先生のさ作品って、まあもともとある言葉をもじるから、サイヤ人も野菜から来てるっぽい感じだもんね。あながちだから、この頭がキャベツがスーパーサイヤ人っていうのもあながち間違ってはない、多分。さあ残り1人探していきましょう。あながち間違っちゃないよね。なんかここやって間もない、やって間もない人間の温かさが感じ取れるぞ。しかし発電機を全部やってしまったところでノーアンエスケープが発動するんだ。しかも観客によってこのハグがただでさえ、よいしょ、ただでさえ心、あ心音が狭いのに、もっと狭くなる。予想だにしないところから来てしまうだろう。後ろを見てたのかな。さてと、そう遠くには行ってないはずだ、絶対そう遠くには行ってないはず。全部の罠をかけました。これで好きなところへ一瞬で行ける。でも発電機には行かないんじゃないかな、なんとなく。これって大体発電機のところにはあるから、発電機ワープして回ってもいいんだけどね。
これ急に、ね、生存者側からすると急に心音が鳴るんでめちゃめちゃ怖いんですよ。いた、来た、いた、ポニテル子がもうポニーテールをフリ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 しやがって、いいじゃないか。うーん、 OK、 追いつくぞ追いつくぞ追いつくぞ。まずは一発、いいねいいね、先回りしようかしらこれさっき先回りしちゃったよ。お、そこドーン行く、まずは書いちゃう、うん、これ困るのよね、生存者の方でやってると。よいしょ、おおお、うんうん、あれ、あー、あれ、いやいや、まだいるぞ、まだここにいるぞ。ぐちゃぐちゃ論法によって向こうもぐちゃぐちゃになってしまったと、そういうことだ。あれ、残り一人この辺だよね。一応目印書いとこう、最後に倒れた箇所に目印を書く、重要。あれ、いたいたいた、カラスが舞い始めました。あれ、あ、ここなくなってんのか。じゃあここに移って、もう一人は奥に連れましょう。やったぜやったぜ。あれ、どこ行った、この辺、え、この辺だよね。ちょっと待って待って待って、ちょい待って、この辺ハッチ開いてないやろうね。あれ、嘘嘘嘘嘘、あれ、なんか声聞こえる。ああよかった。あれ、どこも遠いぞ。あそこかな、あそこかな、あ、いけるいける、オッケーオッケー。最近はね、このトーテムじゃない、あの肉フックの位置もね、ずいぶん等間隔になったもんでね、非常にね、釣りやすい。どうでしたでしょうか、このアドオンをつけたハグ、凶悪中、あ、こんなとこあった、危な、凶悪中の凶悪ということでね、出会った時は気をつけてください、そして使う方はどうぞ使ってみてください。それでは、皆さんの良きゲームライフの方に乗っております、ベルクラでございました。お疲れ様です、いつも評価ありがとうございます。チャンネル登録は PC の方は画面のアイコンから、携帯機器でご覧の方は下のチャンネル登録ボタンの方からどうぞよろしくお願いいたします。そしてベルマークを押すとライブや動画アップ時に通知がいくようになるので、見逃したくない方はオンにしてみてくださいね。